トリックパトカー始まるよみんなこんにちは。こんにちは。俺の名前はトリック。俺の仕事は悪い奴を捕まえること、つまりおまわりさんってわけさ。へ早速今日も街の平和を守るためパトロールに行こう。みんなちゃんと運転してくれよな。